勝トーナメント進出だ。さあ、よもやこの組み合わせ決勝トーナメント前に見られるとは。さあ、全国規模大会の決勝で見られてもおかしくない組み合わせです。 1P側が5勝、2P 側がキャップ。さあ、このどちらかしか決勝トーナメントに行けないというのは、逆に言えば惜しいとも言えます。さあ、試合の方はそういった時に始まりました。ラウンド1、クラーク対 K ダッシュ。さあ、5勝の方はこの K ダッシュ戦、クラーク割とやりやすいと、以前言っていました。さあ、なかなかそこまで相性は悪くのない組み合わせなんですが、さあ、流れを掴んでいるのはキャンプ。さあ、流れ取り戻せるか、大御所と思ったが、しっかり状況の、この状況での最大ダメージ、しっかりしていると言わざるを得ない。やはり芸術の域、キャップがラウンドは勝利。このまま押し切るのか。さあ、ちょっと K ダッシュが満タンの状態でラウンド2開始となってしまった。大御所的にこれはきつい。早くこの K ダッシュにとどめを刺さなければ。この K ダッシュというキャラ、火力はそれほどないが、手堅い立ち回りが可能であるため、先頭戦負けた後の展開がきつい。はい、フライ回って椎茸。はい、画面押し止め。あー、このまま選択肢をかけて終わらせない。なんと、これは分かってやっているのか。カウンターフックにミニスパイク。さあ、もういい加減にしろと言わんばかりのアルゼンチンのクーリーカーで流れを取り戻したいが、マイリーヒット。大御所取り返すが、これはきつい。さあ、ナルフというキャラ、流れの勝つため、勝つキャラのため、ちょっと大逆転というのが、まあ、時間をかけないとできないんですよね。ワンチャンでの逆転というのがちょっと難しいキャラなんで、王者的には苦しい展開、少しのミスも許されない。あ、漏れてしまった。あー、キャップ側、反撃でしっかりとコンボを決め、ゲージのため、大御所はこれはきつい展開。あー、上空に行くキャラのみ、しかもゲージはない。キャップ側はゲージ満載。あー、ここから大御所の逆転劇に期待してしまうが、現実的には厳しいか。さあ、上空ゲージがなければ痛いダメージはない。そう割り切っての動きなのか、キャップ。さあ、強気に炎を打ち、ちょっと様子見が増えてきたキャップ。若干動きが悪くなってきたように見えるが、さあ、まさか逆転の目が見え始めてきたのか。さあ、ウラクリスが急におとなしくなってしまったキャップ。何かを狙っていたのかもしれないが、今となっては後の祭り、最終戦。大将級対決、ネームレス対ジョイム。さあ、このネームレス壊し入っちゃえばこのラウンド終わります。はっきり言って、即死コンボがありますので、大御所側はこの状況でも組むとは言い難い。全然リードされてるのに等しい状態。さあ、とにかくコンボはもらいたくない大御所。構え攻撃、あーっと、これはどうなる。はい、ここまではいいとして、しっかりネームレス。あの A ブロックの解説の方も行こうか。そうですね、はいはい、はい、それでは A 兄弟 A ブロックの方の、実況に移りたいと思います。はいはい、お願いします。はい、では大丈夫でしょうか。はい、モニターも変わりましたね。それじゃあ A ブロック A 兄弟 1P 側がクー、 2P 側がボスクルオ。さあ、両者個性的な名前での参加になっております。まあ、1P 側がクーですね。先ほどと同じキャラ構成でしょうか。オモトシェルギーがただいま敗れて、中堅オモトクリスの登場。さあ、ボスクルオ、 2P 側はイオリ系だしクリス。さあ、なかなか街中では多くいそうな、チーム構成、キャラ構成となっております。はい、D 投げ決まって、さあ、お気づめは鬼焼きを誘って、今後決めたかったがうまくいかない。さあ、お気づめは裏に回ったらしっかり見ていく。さあ、しかしペースを握ってしっかりディレクションを避ける。さあ、発動コンボを使う必要があったのかどうかはちょっと疑問だが、とにもかくにも押しているのはボスクルオ。
さあ、あの状況でしっかりと発動コンボを決めるのはさすがというほかはない。なかなかに実戦経験を積んでいる。さあ、いいぶっ放しところ、ファイナルインパクト、思わず飛びたくなるところでのファイナルインパクト。今のはヒット率が高いと言わざるを得ない。さあ、とはいえリードしているのはボス黒、イオリが2立てしたために、まあ、かなりの、まあ、アドバンテージですね。さあ、クーラーは表社が、まあ、7割弱の体力を残すのみ、はい、苦し紛れのスレッジハンマー浮かせてファイナルインパクト。さあ、こういう痛いコンボがあるだけに、まあ、表社の大将はありなのかもしれない。さあ、前ビーも立ち入れで潰し、まさかの逆転か、これはあり得るのか。さあ、細かく技を積み重ねてアッパーデュエルぶっ放して大勝キャラ対決。楽しんでる。さあ、この試合はブロック決勝へ向けての試合だと思われますので、これに勝った方がブロック決勝へ駒を進めることになります。ゲージを待っているのはクール表足の。さあ、火力がでかいだけに発動コンボ入っちゃえばいくらでも試合をひっくり返ります。対するボスクローの方は、先ほどゲージを無駄遣いしたことがたたったのか、ゲージがない。さあ、混戦模様、お互いなんだかぐちゃぐちゃにはなっているが、ダメに積み重ねているのはボスクロー。さあ、3ゲージ持っているのはクー、結果一発差し止めるかと思ったら、こうか決勝トーナメント進出ということになります。最後の一人を決めることになります。組み合わせは 1P 側がバター、 2P 側がボスクルを着席しているようですね。それではスタートボタンを押して始めてください。どうぞ。さあ、 1P 側は破竹の勢いで勝ち上がってきたバター、そして 2P 側は先ほど、いよりで凄まじい動きを見せてくれましたボスクルを。さあ、キャラクターの方は何を使用するのか。バター側は霞キングダッシュを選択した後、どうやらなんか精神統一をしている様子。さあ、キャラクターは決めずにいる。さあ、ボス不良の方は K ダッシュ強クリス、オリジナル強がここで登場。先ほどいい動きを見せていたイオリは投入せず、何か策があるのか。さあ、試合開始となります。先頭戦は霞対 K ダッシュ。ワンファイ。さあ、先ほど K ダッシュを聖戦と言いましたが、この組み合わせも聖戦です。避けては通れない組み合わせ。さあ、どちらも最強キャラと、呼び声のあるキャラなんですよね。さあ、ペースを握っているのはバッターの霞、端から逃がさない、ダメージ積み重ね、はい、ペースも相手に渡さない。さあ、もうなんかどうこう喋ってるうちに霞がボスクリオの K ダッシュを倒してしまう。凄まじい展開。さあ、ちょっと先ほどから実況している試合の中では霞の強さを垣間見られる、そういう試合展開はなかったんですが、もしかしたらこの試合がそうなるのかもしれない。さあ、追い打ちしっかり決め、展開重視、遠距離。さあ、謎の遠距離 A がヒットし、さあ、狙ったのか何なのかわからないが、ドヤ顔のバター。さあ、このまま決勝トーナメントへ駒を進めるのか、それともボスクリオが取り返すのか。さあ、グライダースタンプ、この先にはリターンがでかいため狙う価値がある。しかし、ちょっとこの状況では入りにくいか決まりにくいか。3ゲージ持っている霞、3ゲージ持っていると霞が相当な火力を秘めています。さあ、乗っかって乗っかってはいるが、ダメージに結びつかないボスクリオのクリス。さあ、中段決め、おーっと、しっかりとスパキャンのチョーク。